いやー、乱世乱世。どうも、ミスター武士刀です。本日は、こちらですね。加藤清正公の造り師、熊本城にやってまいりました。いやー、来ちゃいましたね。もう、天下三名城の一つですからね。まあ、熊本城ね、最近その震災もあって、まだまだ復興の途中でございますけどもね。いや、熊本城復興頑張れというね、意味も込めて、今日はね、熊本城ロケやっていきたいと思います。いやー、もう清正公がね、もうその、城造りのね、天才ですからね、彼は。その彼が。作った最高峰のお城ですから非常にテンションが上がっております。それでは行きましょう。そう、石垣もね、この石垣もこれ見てくださいよ。素晴らしい。やっぱりね、僕は石垣を見ると結構このね、角度を見るんですけど、垂直であればあるほど攻めづらいですからね。すごいでしょ。まあ、江戸城もすごかったけど熊本城もすごいですね。こうピシッとなってますよ。さすがですな。本当にこれはね、想像してみてくださいよ。これ絶対登れないでしょ、この壁。これがね、いいんですよ。さあ、そして、櫓がですね、ちょっと震災で今崩れちゃってますけどね、これすごいな。見てくださいよ。崩れちゃってますけど。まあ、それでもね、上のこの建物をしっかり支えてますから、はい。いかにね、土台がしっかりしてるかってのは分かりますよね。だから、まあこれ地震でこれ崩れてるけど、ね、大砲ぶち込まれて、ドーンなっても落ちないわけですから、石垣が壊れてもね。それはすごいよね、やっぱね。うわ、でも、あれ、すげえヒビとか入っちゃってるね。でも崩れずに保ってるからね、ちょっとまあ、この辺りのね、復旧も早くね、進んでほしいなと思いますけどね。やべ、俺さっきさ、中行ったらさ、なんか、おじいちゃんに絡まれてさ、着物すごいね、とか言って、めっちゃ話しかけられて、すげえ高いお茶買わされたんだよ。買ったんすか？買っちゃったよ。推しに弱い男。1500円ぐらいもすでに使ってます。今日は妹の、甥っ子が来てるから、妹一家にプレゼントしました。今、熊本に住んでんだもんね。ミスターコアッパです。え、こっち、あ、あっちだ。この辺はお土産屋さんですね。祝熊本城天守閣復活っていう旗が出てますよ。すげえ。お、旗がありますね。これは細川家の家紋ですね。まあ、その、加藤清正の加藤家が改易された後に細川家が入ってるね。供養だったかな。で、これが、蛇の目の門。これが加藤清正公の家紋ですね。まあ、戦国時代をね、まあ、戦国時代というか、安土桃山時代を代表する武将二人がね、入った城ですから、非常にテンションが上がります。いやけどすごいね、あの櫓も高いところにあるし、あの櫓も立派ですよ、ね。やっぱりお城ってね、どうしてもこう、町に近ければ近いほどね、どうしても防御力っていうのは下がるもんなんですけど、やっぱ熊本城ってすごいね。あんなにさ、もう町にすぐ来れる場所にあるのに、もう結構大変だなって思うからね、この攻めてる時点で。平城であり山城であるみたいな感じだよね。うわぁ、そことかも崩れたんかな。まだまだちょっと生々しい傷跡が残ってる感じだね。おぉ、もう早速見えますぞ。結構登るよね。すげえ、草木が生い茂っとる。生い茂ってんね。
ここも石垣の一部が崩れてますね。まあそれでも建物がね、本当大丈夫なのこれ。これで崩れてこないのがすごいよな。いやー立派だね。すごいひび入って生々しいな。説明がある。スキヤ丸だそうです。ああスキヤってね、スキっていうのは、まあ、当時のお茶とかそういうの意味なんで、ね、茶器とか集めたりする人のことを、まあ、スキ社って言ったりしますから、ここで茶会とかが開かれていた可能性があると。なるほど。被災前はねビシッとした石垣があったわけだけど、ちょっと崩れちゃってると、まあ、でも一部だからね、すごいよ。てかこんだけ建物いっぱい残ってる城っていうのもあんまないだろうね。見どころがすごいね。ちょっと待って、天守閣見えてきたけど、ちょっと天守閣見えてきてるけど、俺どっちかっていうと石垣の方がちょっとテンション上がるんだよな。変態なので。普通みんな多分ね、これ天守閣見てうわーってなると思うんだけど、まあこの崩れてしまってる石垣、それからちょっと向こうの石垣見てよ、あれビッシって四角でしょ。美しい。惚れ惚れするね。もう、こんなさ、石なんだよ。これを、ね、重機とか何もない時代にみんながこれを一生懸命積んでさ、こんな綺麗にビシッてしてるわけ。いやー、素晴らしい。日本人ってすごいね、本当に。感動する。これって本当にすごいいろいろ計算し尽くされて、この綺麗なね、このもう、ツルってなってるわけよ。ツルってなってるでしょ。最初はね、ちょっと登れそうかなって見えるんだけど、急にこう斜面がぐっと上がってるので、登ってきてもね、武者がひっくり返っちゃうということで、武者返しと呼ばれてるみたいですけども、美しい、綺麗な、斜面をしてますね、これね。素晴らしい。ここが本丸御殿なんで、まあ、この辺りでね、普段、まあ、生活とかを、殿様とかしてたんでしょうね。まあ、天守閣って普段から基本的には住まないので、こういうところを生活の場所にしてて、まあ、何かあるときは、天守閣の方に登るっていう感じでしょうね。そっか、でもこういう風に石垣とかを綺麗に見て回れるようにね、こういう足場とかを作ってくれてるんだね。いろいろ説明がいっぱいあるぞ。これどこだ、飯田丸どこだ。あ、ここか。あ、解体されちゃったのか多分。うわー、もったいねー。一本石垣ね、あの有名な写真のやつだ。これはここだけここが残ってたやつだ。あー、でもいずれ復旧されるそうです。今はもうなくなっちゃって、鉄板とか置かれてて工事になってる。うわ、悲しい、悲しいよ、なくなっちゃったんだ。まあでも今ね、復旧のために頑張ってね、やってくれてるってことなんでね、ピカピカのね、新しい飯田丸ができるのを楽しみにしましょう。さあ、連続マス型、これどこだ、ここか。うわ、うわー、悲しい、崩れとる。いや、これでもすごいよ、このね、このこうくっきゃとこう入り組んでるでしょ。こう向こうから来てこう曲がってね、まあ城は基本的にこういう風に曲げるんですけど、道を曲げればね、それだけ守りやすくなりますから。うわ、ここもだから石のさ、階段があったわけだ。今もう完全に崩れちゃって、もうあれだけど、うわー、ここマス型、これピカピカの状態で見たかったね。悲しい。うわぁ。だ、本来だったら多分、震災前だったら多分通れたんだろうね、ここね。ここ通れたら、城に入るときどんな感じかっていうのがわかるから。いやぁ、通りたかったね、これ。悲しい。うわぁ。連続だからね、1、2ってこう、2つこう、折れるとこがあるから。いやぁ、防御力高いよ。で、あそこの石垣もさ、すごい立派だよね。あそこの入り口の、マス型の入り口のとこも。素晴らしい。崩れる前を見たかったですな、これは。残念だね。本当に残念だね。しょうがないけどね。形あるものはいつか崩れますよ。ちなみに熊本城は、西南戦争ですね。西南戦争、西郷隆盛さんが亡くなった西南戦争の時にも戦地になってまして、その時は新政府軍側ですね。が守ってました。だから、西郷隆盛の軍が攻めてきたのね。中村半次郎とかさ、桐野利明か、その時は。
まあ、攻めてきてて、全然落とせなかったのよ。やっぱ強いし、やっぱ強い城なんだなって思いますよね。西郷軍ってめちゃめちゃ強かったわけだからね。バキバキの侍たちが集まって、守ってる方は、まだできて間もない徴兵制で徴兵されたね、素人ですから。それでも落とせない。やっぱ城のね、作りの良さっていうのがあったんでしょうね。来た来た。これは本丸御殿かな。いや立派だね。すごい。これは降りていく感じか。すごい、だいぶ近くまで来ましたぞ。お、井戸があるよ。井戸が、井戸ありますね。まあ熊本城の特徴として井戸がめちゃめちゃ多いんですよ。全部で120個ぐらいあるのかな。加藤清正は朝鮮に渡った時に本当に苦しい籠城戦を強いられた人なんで、城の中でね、その少しでもその食料とか水とかが尽きないようにっていうので多分たくさんの井戸を作ったんだと思いますけど、たくさんあるんですよ。とにかく井戸は現存してるっていうのは嬉しいね。すごい、下通れんの。これはテンション上がるぞ。頭気をつけないとね。頭上注意。うわー、いいね。まあ、さすがにこの辺はね、何回も直されてると思うけど、うわ、木だ。丸々使われてる。ええー、すごいな。アトラクションだよ、もう。うわ、すごい。ああ、いい。あの扉の感じとかも。いいね。すげえ、こんな風に。これは、もともとこんな風になってたのかな？それとも、見れるようにしたってことかな？お、なんか書いてある。暗がり通路。本丸ゴールデンは二つの石垣をまたぐように立っているため、ごめんね。地下通路を有する得意な構造となっています。その地下通路は昼間でも暗いことから、暗がり通路と呼ばれています。こんな作りしてる城あんまり見たことない。かなり特殊なんじゃない？わざわざ作ったんだね。こういう通路を。まあね、確かになんか役立ちそうではあるよね。実際どんな風に使ったかわからんけど。でかっ。イチョウの木ですか。でかいね。さあ天守閣入り口に来ましたね。このイチョウの木とかもちょっと説明見てみるか。加藤清正公が築城した時に建てられた木だって。やっぱり加藤清正は本当にその籠城した時のやっぱ食料とかの大切さ分かってる人だから、まあ、畳とかにね、食べられる芋の茎使ってるとかも有名なんですけど、やっぱこういう木をたくさん植えて、まあ、少しでもね、食料になるようなものが取れるようにっていうのがあったんでしょうね。で、西南戦争のね、さっきも話したけど、西南戦争の時に結構消失しちゃったみたいなんだけど、これは生き残ったっていう。めちゃめちゃ歴史ある木じゃないですか。素晴らしいね。さあ、そして、いやもう立派だね、これは。天守閣でございます。復興天守。西南戦争でね、燃えちゃって天守、燃えちゃったっていうか燃やしたんだよね。守るときにやっぱ天守閣で邪魔なので、あえて壊しちゃってるんですけど、まあこのね、熊本を象徴するものですから、復活させたというところですね。ガラス張りになってんじゃん、一番上とか。もうこれは、もうね、復旧された天守っていう感じですけど。いや、でかいね、このでかさの、復旧された天守でもこのでかさのものってなかなかないんじゃないですか。いやー、これは絵になるな。修学旅行生もいっぱいいるけど。いきますね。はい、チーズ。大丈夫ですか？ちょっと見てもらっていいですか？大丈夫。すいません、ちょっと。はい。あ、大丈夫です。大丈夫。ありがとうございます。無事に任務を達成しました。どうやってよかった。ちょっと俺のやつ撮ってもらわないと。西南戦争の時のその、まあ、火災があったと、まあ、さっきも言いましたけど燃やしちゃったっていう時の石材がそのままやっぱ使われてたんだね。だからちょっと脆くなってたっていうことで接着剤で補強して、今直してるっていうところみたいですけど、もうでも立派じゃないね。え、立派ですよ。いやー、よかったね、復活して。
さあ皆さんいかがでしたでしょうか。復旧中のね熊本城でございます。まだまだね石垣が崩れてるところもたくさんあって、まあ、震災のねそう生々しい傷跡も残ってましたけど、まあ、もちろんね当時のままやっぱさすがですね。あの震災を乗り越えて生き残ってる、石垣建物たくさんありました。これからね、皆さんもね、もうどんどんこういう熊本町来てもらって、そこでお金を落としてもらってね、それで復興にね、皆さんもね、力をね、貸してほしいなと思います。いや、本当に良かったですね。さすがは日本三大名城のね、一つだなと思いました。この後天守閣の中はですね、ちょっと撮影できませんので、その中はですね、ぜひ皆さん実際に来て、その目で確かめてみてください。それでは、またお会いしましょう。さらばじゃ。